でもみんなテロリストにするよ。ブログの中からホワッと石橋インチキ石橋登場。いつだって国民が主権者だ。そんなの常識。テッテラリラ撤廃撤廃。秘密保護法撤廃撤廃。秘密保護法撤廃撤廃。絶対撤廃だ。何でもかんでもみんな強行採決で決めるよ。国会の中からゾロッとインチキ政治家たち登場。いつだっていい加減な話し合い。こんな政治許せない。テテラリラ撤廃撤廃。秘密保護法撤廃撤廃。秘密保護法撤廃撤廃。絶対撤廃だ。これ最初に作った時は廃案廃案って最初まだ通過してないうちに作ったんですよ。だけど通過しちゃったから廃案のところを撤廃に変えたんですよ。そういうふうに歌う歌変えさせるなよなっていう言いたいな。俺に苦労かけるなよって。こんなところでって。車部のせいだ。車部のせいだ。そうなんだよ。もう特定秘密だな、その歌も。そうだよ。特定秘密。すぐ。来るよ、3日ぐらい後。全て閣議決定で、その後が閣議決定、原発の、エネルギーの基本計画、あれで原発推進やっちゃったでしょ、で閣議決定で、なんだ、防衛装備移転三原則なんて、わけのわかんない言葉をして、武器輸出を認めちゃってるという。今度は戦争法案で何ですか、兵器じゃなくて何とか言ってたな、核兵器もね、弾薬だから、弾薬を、核兵器も弾薬だなんて、わけのわかんないこと言ってるんだよな。 それでどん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 何でも弾薬は武器じゃない、ね、武器じゃないんだけど、武器だけど武器じゃないと言って、あれ毒ガスもそうでしょ、そう言ってたよね、なんか全部何でも運べるってことだよね、あれ。そう、何でも OK、ね、何でもかんでも OK で、どこでも行けちゃうっていうさ、わけのわからない法律を作って、どこが歯止めがかかってるっていうんだよな。公明党も公明党で歯止めをかけてるなんて、どこが歯止めなんだ、さっぱりわからない。脳みそのなんかどこに歯止めがかかってるんですか、自分たちの。自分たちの。そういうこと。そうですよね、脳みその中が限定的にしか動かない。限定的にしか動かないんだろうね。何を歌いましょうか。それじゃあ、ハリセンならあと1曲にします。あと1曲は、これはかなり有名な曲ですね、替え歌としては。原発じゃ明日はない、ね、これ有名だよね。誰が歌うんだか知らないんだけど、これ歌います。炭酸ガスをこれ以上増やさぬためと言いながら、増やし続ける増やし続ける猛毒放射能。明日がない、明日がない、原発じゃ明日はない。地震大国日本には揺れないところはありゃしない。大地震や大津波じゃ原発は持っちゃしない。明日がない、明日がない、原発じゃ明日はない。
安全対策万全と自己隠しに入れた改ざん被爆労働被爆労働増やすのはもうごめん明日がない明日がない原発じゃ明日はないうるさまるダサい処理だリサイクルを叫んでも核のゴミが核のゴミがどんどん増えるだけ明日がない明日がない原発じゃ明日はない炭酸ガスをこれ以上増やさぬためと言いながら増やし続ける増やし続ける原発が54基明日がない明日がない原発じゃ明日はない明日はない明日はない原発には明日はないどうも今のは替え歌でしたね。